こんばんは、ティモンさんです。ダメ外国人ペラントやっていきましょう。さあ、戦力をねちょっとずつ、あ、3人来てるね。揃えつつなんですけども、キャッチャーあと1人取りたいですね。ちょっともう分かってくれよ、コリさん、取れないんだよ、 A とか B とかさ。もう C ランクオンリーで頼む。したらちょっとずつね、やっぱ2軍にいる人間がノリノリになってきましたんで、ちょっとこう一旦さ、ノリノリになってほしい人間を下げてみるっていう、ちょっと一か八かに出てみようかなと思うんだけど、一か八かすぎるかな。グーセンスをちょっと下げるとかね、思い切って。で、これ二軍にどんぐらいいたらノリノリになりやすいとかあんのかな。で、これちょっと仮す、ちょっとあれか。ちょっとかけすぎるか、さすがに。さすがにさ、このノリノリ目標目当てに二軍に下げるという方法がちょっとさすがにかけすぎる気がするんだよな。なんかさすがにそれをする余裕はうちにはなさそう。一旦アンドルーズを上げよう。うん、よしよし。んで、いやー、どうしたらいいんだろうな。もう相手向かってもな、活躍するとは思えない。そんなとこまで気が回るとは思えない。とりあえずメガホンとウォーカー下敷きを買っとこう。ウォーカーなら活躍する可能性がある。ホームランを打つ可能性があるから、ウォーカーには。デンゼル、ゲイル、スランプ脱出。さあ、ノリノリがどんぐらい来るかだな、これな。デンゼルって何なんだ。これデンゼルってやつが俺には分かんないけどさ、デンゼルはこれどっから来たんだっけ。ちょっとマジでその、あんまり選手を把握できてないな。ちょっと同じような名字多すぎんだよ、本当に。デンゼル、ドラゴンズ自由契約になって去年から来てんのか。なるほど。うん、ロスポ・デンゼル、オランダ出身。なるほどね。ちょっと見てみるか、デンゼル。メガネをかけたデンゼル。デンゼルのユニフォーム買っちゃったよ。お、ベイスターズ戦。デンゼルユニ買っちゃったよね。デンゼルはノリノリだって言ってっから、今。アランデルとかデンゼルとかよ。多すぎるんだよな。出番。デンゼル3番。さ、4番マックブルームは死んでます。どうしたもんかだよ、こいつらよ。マジで。ああ、ブルガチ、ちょっと一回下がろう。で、こうだな。ちょ、守備も壊ったもんで。ファーストできるやつは？ちょっと、どうしようかな。オルド？ま、マックブルーム4番さっそくか、いったん。これでいこう。さあ、ノリノリデンゼルが。果たしてどんな活躍をしてくれるのか。中日からの自由契約か。まあ、選手がいないからとりあえず取るかみたいな感じで取ったんだと思う。2年目なんだな。去年の面影が一つもない。今年も球場行きてえな。あ、今年じゃねえわ。来年か。次行きましょう。さあ、デンゼル。頼むよ。メガネをかけたデンゼル。さあ、いいね。あ、すごいオープンスタンスで。デンゼルノリノリ。ミートでっけえな、やっぱノリノリだから。さあ、この東のスライダーを全然平然と見逃す。あ、やっぱ早いな、頭。150速いわ。さあさあさあ、未だに一歩も動かす。ノリノリがゆえの、一歩も動かす。ノリノリがゆえの余裕さなのか、それとももう手も足も出なかったのか。さあ、デンゼル、51番。さあ、併殺がついております。併殺はノリノリでも消えねえんだ。そうなんだ。さあ、ランナーバーバリー。うちのチームの中では足が速い方よ。さあ、一歩も動いてません、デンゼル、未だに。そうさ、俺じゃないよな。あーっと、これを力なく、ライト方向に。お、ホームラン、誰だろう。ノイジーかな。ノイジーも全然うちでやっぱりその、
全然うちでやっぱりあれだね、その主力だね。あーうまい、守備がうまい、守備がうますぎる。わーんわーんわーん、頼むぜおい、頼むぜ、よし頼むぜデンゼル。君のユニを買ったんだデンゼル。急に焦って手出し始めたデンゼル。デンゼル急に焦るじゃん。第一打席でも余裕なんだったのデンゼル。本当にお前ノリノリかお前、本当にこいつはノリノリなんか、不安しかないな。デンゼル不安、ノイジーがホームラン、デンゼルは不安、ノイジーはホームラン。いいフローが不明だな。さてちょっと見てみたいのがヘルソンなんだよな。ちょっと見てみるかヘルソン一回。どうしようかな、メヒアはまあヘアードどこ下げようかな、一回下げるか。ちょっとヘルソン見たいや、見たいよね。次どこがん？あったよねなんかね、予告先発みたいな。あれ？あったあった。ヘルソン。ヘルソン見たいな。お、ブルースタジアム。本当にその、ヘルソンっていう男は、本当にセンスがあるのかを見たいんだよな。本当にこの、センスがある、抜群のセンスって言ってるから。そこなの、抜群のセンスなのよ。俺が見たいのは。そんじょそこらのセンスなんか見せられても、別になんですよ。もう抜群のセンスって言ってるから。そのベールが、脱がれた瞬間が見たい。この男が、この男が、抜群の野球選手でだけを頼りに日本に渡ってきたわけだから、いや俺はもう抜群の野球センスがあるっつって日本に来たわけだから。さあヘルソン勇ましいんだよな、なんかすっごい勇ましいんだよな、なんか勇ましいんだよな、すっごい怖いサングラスかけてるし。さあ右のヘルソン、さあ抜群の野球センスのみを頼りに日本に渡ってきた男ヘルソン、ヒゲも生やしております。塩見なんかもう日本が結構代表するリードオフマンよ。もうこれでわかるから、もう第一打席でセンスあるかどうかなんと。早速全力、おナチュラルシュートかこれ、なんだちょっと待って、2球で2球でこんな、ちょっと待って2球でこんなとこまで持ってかれたんだけど大丈夫ヘルソン、ヘルソン大丈夫、ヘルソンチェンジアップ1、バントよ。ちょっと待って、ストライクが入ってないんじゃないか、ヘルソン。よしよし。まあまあまあ、勝ったよ、デンゼル。まあ。さあ、サンタナよ。サンタナも日本で長年やってますからね。ああ、いいね、いいね。これをね、やっぱ打たせに生かしたかったんだろうね、ヘルソンは。ああ、いいね、いいね。同じようなとこに。さあ、全スト。ああここは一球牽制、さすがな野球センス。ど真ん中入ってきたけどわあノイジー、これはちょっと記録になんないエラーだよノイジー。あエラー記録になってるノイジー。まあここばかりはな、ちょっとヘルソンのせいじゃないな。さあなんかシュートするけどなんかめっちゃくちゃ持ってかれるな、めちゃくちゃ外野最奥に持ってかれるんだけど、これ高めのストレート大丈夫ヘルソン。北村大丈夫これ、なんか高めにこいつ投げたがるな、低めに集めてけよちょっとなんかガンガン外野最奥に持ってかれるんだけどおいヘルソンなんかガンガン外野の最奥に持ってかれてねえかヘルソン。ヘルソン、外野の最奥に持ってかれすぎてる気がする。じゃあ、こういうストレートがさ、ビシッと決まるときがかっこいいの、やっぱり。ああ、惜しいね。
隅攻めようとはしてんだよな、やっぱりな。第3球を投げた。いや、いいよいいよ、ヘルソン。全スト。なんか、ボールとストライクが分かりやすくなってきたよ、ヘルソン。ああ、いいね、いいね。いいシュート投げんだよな。ちょっと癖のあるシュート投げてんだよな。ああ、いや、いい球よ、いい球、いい球。さあ、ストレート。いや、牽制を挟むっていうね、やっぱ冷静さを持ち合わせてんだよな。ああ、オッケーオッケー。いいよ、いいよ。いいよ、いいよ。ガンガン最奥に持ってかれてたな。あ、いいね、いいね。でも、平均球速140何歩あるから、まあまあ、普通に。あったー。ヘルソン。ヘルソン、下がろう。もうヘルソン、下がろう。ヘルソン、下がろう。ヘルソン、国に帰ろう。ヘルソン。ヘルソン、国に帰ろう。ヘルソン、国に帰ろう。ヘルソン、君には早かった。君の抜群の野球センスは、地元でのみ通用するものだった。あ、でもなんかヘルソンの負けを消そうとみんな頑張ってる。ヘルソンの負けを消し上げようと。あー、全然勝ちこそできなかったけど。これヘルソンが投げなければ、勝ったんじゃねえか、この試合。ヘルソン。ヘルソン、国に帰ろう、ヘルソン。あー、マルティネス。ちょっとヘルソン、国に帰ってほしいな。信じてもう中投げさせてみるか。その抜群の野球センスがやっぱ気になるんだよな、やっぱどうしてもな。ウォーカースランプ、やばい。ウォーカースランプになった途端に得点力が下がる。さて、新外国人キャッチャー一人欲しいんだよね。いや、だからさ、 B ランクは無理なのよ、コリーさん。どうにかしといてよ。やばいよ、あと1ヶ月しかないよ。ヘルソン能力判明。そう、ヘルソン能力判明しました。ウォーカースランプ脱出。さあ、マルティネスはめっちゃ怪我するね。マルティネスの怪我の仕様がよ。ヘルソン。あれ？シンキングツーシーム。あれ？なんか思ったより悪くない？ヘルソン。ヘルソン？シンキングは思ったより曲がる。パックは？まだ能力判明しねえか。いや、いいよいいよ。なんか思ったよりいいぞ。思ったよりいいぞ。思ったよりいいけど。思ったよりいいというだけ。さあ、バルドナードとワーグナーがなんかめっちゃ頑張ってるな。某高橋。バゲスパックとかやるか。蝶とかやるか。蝶結構頑張ってんな。どうしよっかな。ケアでもな、なんかもうちょっと頑張って育てや、いい感じになる気がするんだよね。メルセデス。どうしようかな。一旦メヒア交代。マルティネスめっちゃ怪我すんな。ベイン行くか。チョーサーの超早熟がもう、見てらんない。見てらんないよ、私は。で、ブルワーはいいんだ。いや、どこだっけ。ヘルソン。変化球が上がったのかな、これ。上がっちゃいないね。コントロールかな。コントロール上がるじゃん。いいじゃん、ヘルソン。コントロール上げよう。だ、タワーズ。タワーズじゃねえわ。誰だっけ。一緒に来たやつ。ヘルソンの友達よ。ヘルソンの友達。タックか。タックの能力判明みたいね。ヘルソンの友達、タック。大親友。ちょ、キャッチャーがいいね。で、キャッチャーがやっぱ市場に出回んないからね。自由契約に出てこないから。タック乗る感銘。さあ、タワーズ対でアップ。いいね。タワーズがなんか順調に成長してはいるんだよね。さあ、タック。どうだい、タック。おりゃ悪くないんじゃねえか。まあ、なんかちょっと似たような能力だけど。悪くない。悪くない気がする。ちょっと一回、こいつと下がろう。ちょ、バルドナードが死にそうだ。関係ないね。死ぬなら、いっそ。
ラムゼイもなんか思ったよりいいんだよな。なんか急に、なんか急にその、なんだ、見えてきた気がする。なんかわかんないけど、見えてきた。なんか素材は揃ってきた、素材は。素材は揃ってきたんだよな。しかし、誰もノリノリになんないな。なんでだ？ゲール一回上がるか。今日どうするこれも。ゲール一回上がって、あれ、デンゼルはまだノリノリ？早熟。わかんねえな。マクブルーム。いやー、どうしよう。一旦ゲールにしてみるか。で、セカンド、バローズ行くか、もう。ガンガン出しちゃった方が強くなる気がする。で、ベイン行くかい。いやー、オルコット行くか。ちょっともう打順が終わってんな。打線が終わってる。野手を強くしないといけないっていうのはあるんだよね。困った。結構ずっと困ってる。うん。新外国人。ワーグナー終わった。バルドナード、ペイトン。ペイトンか。ペイトンはいらないな。デンゼルずっとノリノリだな。ペイトンか。チーム順位上げるために使ってもいいんだけど。上がんのかって話なんだよな。どうしよう。一回グーセンスのノリノリにが来ると信じて、ちょっと使ってみるか、ペイトン。一回下げます。OK。で、ピッチャーが多分おそらくバルドランド怪我するからこのままだと。下げよう。マーベル。ブライズもな、なんか悪くなさそうだけど。ちょっとどうしたもんかな。乱調とかつく前にちょっと下げときたいね、一回。パワーズもなぁ。パワーズも乱調とかつく前に一回下げたいは下げたいよね。一回メヒアとこうだい。ちょっとどうしよう。まだ育成の時なんだろうけど、ちょっとそろそろ焦り始めたね。まだ焦る時じゃないか。まだ練習機材すらも揃ってない状態で、焦る必要はないか。ベインのりのり。ベイン。ベインって？ああ、そっか。おい、もう7日、もうてめえ勝手に下げやって、お前。もったいねえ。もったいねえことしやがって。マジで最悪。何やってんだよ。ベインがノリノリだっつってんのによ。まあまあ、オールスター挟むから別にそんな試合数もないけど。マジで勝手に下げやがるな。どうしよう。ちょっと、デンゼルもずっとノリノリだって言ってんだけど、1割9分6厘。どうなってんや、これ。なんでだい。ベイン。そしてゲイルが2割9。もう佐伯じゃねえか、マジで。ただの。ただの佐伯だろ、これ。覚醒とかもなさそうなんだよな、ずっとな。覚醒とかもなさそう。どうしよう。とりあえず外国人。C ランク1人。契約するか、もう取れないし。6000万。安い。23歳。弾道。なんだこれ。何が強いんだこいつ。わかんないけど契約するか。フェイロン。フェイロン。何なのかわかんないけど契約しとこう。人いねえし。パワー B。カリブの長距離砲。本当かしらね。なんかこういう能力を俺たくさん見てきたよ。なんだかんだその、ベインもオルコットも同じような評価を受けての入団だからな。ちょっと信じられないは信じられないけどね。あ、逆境丸。待って、逆境丸は、グーセンスが覚えてたから、ミートを上げて、で、逆境丸を覚えさせたい人。今後の主力にもなりそうな。やつ。バローズは足が1も上がらん。どうしたバローズ。逆境言っとくか。キャボットは守備ガンガン上がるね。いいね。守備が B まで行きゃな。全然主力だもんな。守備の人だもんね。そうなると。
どうしたらいいんだ。まあ別に、そっか、こんな強えだろう選手もいねえから、とりあえずこれでいいのか。はいはいはい、オッケー。うん、フェイロンな。フェイロン使ってあげたけど、ベインいるんだよな今のところな。ベインがノリノリだって言ってっからよ。ちょっと一旦な。オッケーオッケー。うん、フェイロン基本能力伸びづらい。もうちょっと来日してから速攻そんなこと言うな。来日して速攻そんなこと言われたら、こっちもどうしていいかわかんねえよ。僕ね、基本能力伸びづらいんすよ。なんか僕ね、足とかね、ずっと遅いままなんすよ、なんて言われてもさ。あーしか言えないよ、こっちも。そうですかーしか言えないよ。なんも強いこと言えないよ。もうちょい頑張れやしか言えないよ、こっちは。お前もうちょい頑張れやって言うよ。足伸びづらいんすよ、とか。なんかパワーとかないんすよ、あんまりずっと、みたいに言われても。てめえがもうちょい頑張れやって俺言うぜ。俺らは言うぜ、そういうこと。エメイがもっと頑張れとか。デンゼル。パワープラス3。お、これでパワーが C になるか。あー、まあ、早熟だけど、まあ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 、あと2年は、いてくれるって考えたら、バーバリー。守備プラス2。しかし、アイテムがないね、ほんとに。グーセンス。あ、そっか。ミートプラス9か。これがな、ミートがプラス51になれば速攻使っていいんだけど。ガゼルマン。ガゼルマンか。ちょっと待って、なんかロイが怪我したんだけど、ちょっと待ってくださいよ。ロイどうした、ロイ。あ、ロイ疲労やば。ロイなんだこれ、肩めっちゃやってねえか、これ。急速ガッツリ落ちてんぞ、ロイ。ロイ。ちょっと中継ぎのこと俺見てなかった。困った。ロイが怪我した。ロイ。わあ、ちょっとどうしよう。ちょっと待ってくれ。マッチクリ。まずロイが何の怪我をしたかを一回把握しよう。気がいいやつだった、ロイは。ロイは気がいいやつだった。ああ、肩関節。ねえ。長えぞ、これ。ロイ、これ長えぞ。ロイ、どうする？引退勧告するかも、ロイに。23歳、リオン・ロイ。もう引退した方がいいんじゃないかって言ってみるか。もうお前引退した方がいいんじゃないかって言ってみようかな。かわいすすぎるけど。ベイン覚醒。ベインが覚醒したぞ。ここに来てベインの覚醒。ゴー！おー！おー！マジか、ベイン。来た。イケメンベイン。これは一気に、これは一気に希望が持てる。いいぞ、ベイン。うわ、これで、5番バッターとか決まったんじゃないか。てか、正捕手が決まったんじゃないか、これ。あとキャッチャーあげればいいもんな。オッケーオッケーオッケー。オッケーオッケー。正捕手は決まった。ベインが来た。ここに来てベインが。いや、覚醒ってでけえ。ちょ、パワー B にしてえな。一旦な。マジでけえわ。やっぱり。やっぱでけえわ。覚醒だ、やっぱり。覚醒を待たなきゃいけないんだ、我々は。あともう、あと5人ぐらい覚醒しねえかな。なんか間違って。なんかどうにかこうにか間違って覚醒しねえかな。ゲイル。ベイン。ちょ、とにかくベイン。ベイン。ベインのアイテムいっぱい買って、いっぱい覚醒してもらおう。シーズン終了まで行きましょう。バローズ結果復帰。オッケーオッケー。オッケーオッケー。そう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 。ちょいちょい勝ったり負けたり。してるけど、ピッチャーの疲労とか、まあ、ガゼルマンはもう、な、最悪。最悪、その、死んだって。死んだってって言うとあれだけど、最悪。最悪な？
バトラー行こうか。最悪な。もう、最悪。何か間違ったことが起きても。どうしよう。アトキンソン？ヘルソン。お、一緒。ってことはなんかアイテムいけんじゃねえか。まあ、いっか。もうシーズン中だし。もうシーズンも終わるし。スタミナプラス4。なんか絶妙だな。絶妙なとこ上がったな。よし、あと1ヶ月。頑張って走り抜けて。うん。うん。頑張れ、頑張れ。おしよし。3連勝。4連勝。おー、4連勝したよ。オールストン。オールストン？オールストン。ピッチャー。オールストン。あーな？あん？こんなやついたか？ちょっと疲労がやばいから、ちょっと変えてくか。うん。うん、そうだな。まあ、ガゼルマンは最悪な。最悪。最悪。最悪、その人柱として、行ってもらっても、一旦は大丈夫。キャボット三振。フェイロン乗る感銘？ガゼルマン、怪我した。何がなんて？何が何ですって一旦。何が何ですってベインは18本。わ、すげえ。3割6分5厘、18本。18本 ?18 本あ、でも試合数少ないからあれか。ベストナインとかなっそうか。ペイトン。3割2分2厘、12本。ペイトン。嘘だろう。少しムードこそ悪いけど。お金もちょっと増えてんね。シーズン終了まで行くか。ヘルナンデス。ヘルナンデス。ピッチャーか。ん？ピッチャーだよな。パック。ヘルナンデスがなんかいけるっつってるけど。行ってもらおうか、一回。ほい。まあでももうシーズン終盤だからな、覚醒とかもないだろうけど。ただね、たまにあるんだよな、オフシーズン覚醒かな。仮捨て。3連勝。なんか微妙に勝ったり負けたり。ただなんか、あれ？蓋開けたら9ゲーム差で8位だ。あれこれ、来年最下位出していけんじゃねえか。正捕手も決まったし。これいけるかもしんねえぞ。来年の目標はやっぱあれだな、キャッチャーを整備するだな。一旦。はいはい。方針はなんとなく見えてきた。オッケーオッケー。オッケー。方針はなんとなく見えた。とりあえず見るか、うちの成績。打撃2位が本当かどうか信じらんないけど。投球回はな、アンダーソンでも 2.91。素晴らしい。いいじゃん、いいじゃん。ミヒア7勝。セーブとかの登板数は超がすげえ頑張ってる。まあ、ピッチャーはな、期待はできねえもんな。あっただな。バーバリー144試合。素晴らしいね。うん。まあ、打率はね、あれだけど、ブルガッチ、なんだかんだ143試合。2割3分6厘。6盗塁6本。チャンスメーカーかと思ったら全然そんなことない。オーカー、25本66打点。まあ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 。キャボット。お！守備 B。これは結構、ショートは確定じゃない？こいつで。いいんじゃないですか？で、ゲイル、佐伯。佐伯だなめっちゃ佐伯だな。30歳か、来年。デンゼル、10本。まあ、ベイン3割5分。お、パワー B。お？一気に見れるぞ。なんか一気に見れる。コロンビア出身。一気に見れるな。これはいいんじゃないか。おしおし。これはいいぞ。はい、表彰式。見れるな。ズバーン。うわ、もうロケツばっかだ。お、キャボット。お、ゴールデングラブ。いいね、キャボット。いいよ、キャボット。素晴らしいよ。
よし。いや、ゴールデングラブショートを取れたのはでかいね。よし。じゃあ今回はこれになります。また次回お楽しみに。さよなら、さよなら、さよなら。